はい、ご視聴ありがとうございます。ちもちもです、はい、今日はですね2021年の2月の13日土曜日ですね。はい、二子玉川園の駅から、はい、南武線のね鉄橋のところまで自転車でやってきました。もう夕方ですね、はい、あ、ちょうど南武線が来ましたね。いやー、懐かしい。南武線、南武線沿線沿いに住んでたんでね、懐かしいですね。で、ちょうどね、はい、こっち見えてる方がね、府中本町駅の方ですね。そろそろあの南武線が府中本町駅に着くところだと思います。で、この南武線ね、結構空がね、青く綺麗だったんでね、ちょっと広角レンズで撮ってみました。結構ね、綺麗な空ですよね。このね、鉄橋の越えた奥の方にね、府中の交通公園っていうところがあって、そこでねよく子供と遊んだりしてますね。あとはそうね、この南武線のね鉄橋の一つ奥が貨物なんですよね。武蔵野貨物線なんで、まあ、いつ貨物が来るのかわかんないんで、今年はねちょっと貨物の時刻表を予約してみました。なんで3月の中旬ぐらいに時刻表が届くみたいですね。まあ、ちょうどね夕暮れ時ですよね。太陽が沈みかけですね。で、空が超綺麗なんで、はい、いい景色が撮れました。いや、なんかでもね自転車でずっと往復してるようなぐらい走ってるんで、行ったり来たり行ったり来たりしてるんでね、すごい疲れました。はい、これはね別の日に撮った、南武線ですね。分倍河原駅の南武線です。結構綺麗ですよね。ということで、ご視聴ありがとうございました。